クに行きました。子供が楽しめるキッズランドもあります。滑り台大人気。3D アートもあります。ショート動画にアップしたのは実は3回目の挑戦でした。タラコン博士と背比べ、数字は年齢です。氷川きよしさんが CM してるようで、サイン色紙がたくさん飾ってありました。イルカに乗った少年、ルーシーさんありがとう。